私の名はキロヨシカゲ。今日は少し早く目が覚めたんで徒歩で会社に向かっている。体力をつけなくっちゃな。あの人よ、キロさん、おめでとうございます。キロだぞ。なんだこの感覚は。すごく視線を感じる。キロさんだわ。ちょっとあんた、隣のリオちゃん。キロさん、あのキロさん、会社のあれおめでとうございます。よかったら会社までご一緒しませんか。やめとけやめとけ。そいつはまだ知らないんだ。すまないが話がよくわからなかった。私にも教えてくれるとありがたいんだが。あれだよあれ、俺が会社に伝えておいたんだ。あれだって何を言っている。これは一体。お前ともあろうものが会社を爆破するなんてバカなことしたのは。黙っていてくれ、今考えている。私の名はキロヨシカゲ、年齢26歳。この度はチャンネル登録者数1000人を達成することができた。日頃からの応援、私は敬意を表するよ。やはり君たちが矢に選ばれたのは偶然じゃなかったようだ。しかし1000人とは恐ろしく大きな数字だ。 YouTube 公式から届いたお祝いのメッセージによれば、ジャンボジェット機2台を満席にするほどの人数だそうだ。まったく大した数字だよ1000人は。今回の動画はこうして日頃の感謝を1000人突破からできるだけ早く伝えることが大きな趣旨になっているが、話したいことはもう一つある。私のチャンネルのテーマについてだ。せっかくの機会なんでこの場で改めて紹介しようと思うんだ。私のチャンネルのテーマは平穏に暮らすことだ。釣りへ出かけたり、美味しいものをいただいたり、私はそんな平穏な時間を共有することでちょっとした充実感が残るような映像作りを心がけている。この世の中はいじめにパワハラ、家庭内暴力、そして嫌味な同僚、理不尽なストレスで溢れている。何か趣味を持ち合わせている人間ならばそれを糧に耐えていける場合もあるのかもしれないが、必ずしも全員が趣味を持っているというわけではない。たとえ14連勤を乗り切ったとしても、せっかくの休日をうまく楽しめずにまた16連勤が始まろうとしたら、人は深く絶望してしまう。実際それが自分の人生だったとしたら、正直言っていつまで持つかわからない。さらに始末の悪いことに、そこが職場や学校ならば簡単に逃げ出すこともできない。だからこそ簡単に人は亡くなってしまう。私はそう感じている。せめてほんの少しでも楽しみにしていることさえあれば、案外人は生きていこうと思えたりする。私は幼い頃、死の瀬戸際にあった闘病生活で、ゲームや映像といったエンターテインメントの持つ楽しさに苦しみを忘れさせてもらった経験がある。だから私は人の楽しみになりうる映像投稿を続けていきたいんだ。人間にとって楽しみは明日を生きていく理由になるからだ。見ている間くらい何も考えなくったっていいじゃないか。寝る前に頭を空っぽにして動画を流しておけば、
ほとんど朝まで熟睡さ。赤ん坊のように疲労やストレスを残さずに朝目を覚ませるんだ。今話したチャンネルのテーマや活動に込めた思いなんかは、ここのチャンネル概要欄から見ることができる。先日書き換えたばかりなんで、興味があれば覗いてみるといいだろう。長くなったが話は以上だ。これからも私は平穏な生活をお届けしていくよ。今夜もぐっすり眠れるようにね。よければ応援のコメントなんかをいただければ幸いだよ。それじゃあ平穏な一日を。